とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダ無双をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行くね。今日は、めちゃくちゃ強い武器、ついに作ったよ。それをね、紹介します。これ、重心の体験。まあ、ブレス・オブ・ザ・ワイルドでも、体験の最強って言えば、この武器だよね。これをついに作った。しかも覚醒させてます。さあ、どんな能力がついてるのかお見せしましょう。こちら。ノーマルスキルで攻撃範囲が 12% アップ。これをね、4つつけてるのよ。合計で 48% だね。1.5 倍ぐらい攻撃範囲が広い武器ってなってます。そして、隠された能力として一つ目で注目中の敵へのダメージが 11% アップ。これはボス専用だね。ボスと戦うとき注目すると 11% ダメージがアップ。もともとの攻撃力が高いから結構これはでかい。で、さらにもう一つ、最後の隠されたスキルが与えたダメージを吸収してハートを回復する。これもいいよね。体験は ZR の攻撃が HP を消費して撃つから、これ消費しなくなると思う。まあ若干するかな。したとしても周りの雑魚をボリボリ倒せば HP はすぐ回復するから、結構装備とマッチしてると思う。まあどんな感じか使ってみようか。はい。ではちょっとね、最初のところでこの武器、範囲がすごいじゃない ?1.5 倍だから、どれぐらいの範囲か、そして回復をどれぐらいするのか、お見せしましょう。いやー、ちょっと待って。めちゃくちゃ先の方まで、攻撃が、届く。すごいな。めちゃくちゃね、範囲がやばいぐらいになってる。さあ今、ハートが3つぐらい減ってるかな?これがどれぐらい回復していくのか。見てみよう。ゴリゴリ回復すると思うんだけどな。マスターソードも同じく HP 回復がつくんだけども、あれもね、とんでもないぐらいゴリゴリ回復すんのよ。だからこれもね、やばそう。ハート3つ消費ね。よし、ちょっと待って、4つ消費しとけ。オッケー、いくよ。あれ、ちょっと待って、回復しないな。あ、なるほどね。これごめん、初めてね、実戦で使うんだけど、この HP を吸収するっていうのは、この捨て身の攻撃で減った HP は回復しないっぽいね。ステミナはやっぱりこれじゃないと回復しないっぽい。なるほど。で、ちょっと実際 HP 減らしてどれぐらい回復していくのか見ようか。いや、これ範囲やばいわ。うん、範囲これやばすっごい。体験もともとね、横が広いから範囲広めなんだけど、それ以上にすごくなってる。 OKOKOK。 じゃあこれでダメージを受けてと HP をちょっと減らしてみよう。なんかちょっといいようなやついないか、いいような子はいないかな。ちょっと一発殴って。あ、ナイス。よし、殴っていってみよう。 OK 回復する。むちゃくちゃ回復する。すごいね、一瞬でマックスで、攻撃力すごいからガード一撃で削るわ、これぐらいのレベルのやつだったら。はあ、これはね、すごい武器だな。はい、じゃあ最後にね、憑依ガノンと戦うね。で、ごめんけど、これ体験で戦うのあんまり慣れてないんで、ち
ちょっと見苦しい戦いになったらすいません。あんまりね、10回ぐらいしか使ったことないんで、ちょっとあんま慣れてない。もうちょっと待って、一発で削るの？すごくないか？減りすぎ。憑依ガロンって結構硬いでしょ、こいつってさ。え？おい、嘘嘘、ワンコンでこんなに削るの？これなんだ、スマッシュなしで全然勝てるよ。ゴリゴリ削った、強いね。いやー、これ体験がね、めちゃくちゃ使える人が使えばこの武器はやばい。うん、やっぱ注目してるだけでダメージが上がるっていうやつなんで強いし、そうだね、範囲じゃなくって、まあ、ボスと1対1で戦うならば HP マックスの時にダメージが上がるやつとか、まあ他の雑魚戦もありきのフィールドで戦う時も、まあ、HP が 30% 以下で攻撃力アップ、あれ合うんじゃないかな。体験は自分でね、 HP 管理ができるから 30% 以下を維持しやすそう。まあそれも全然ありだな。まあとりあえず強いです。半端じゃなく強いです。はい、ということで今日はね、重心の体験の覚醒したやつ使ってみたけど、やばいね、強かった。まあこの攻撃範囲もいいよ、すごくいい。めちゃくちゃ前の方まで攻撃が届いたから、まあこれもありだけど、そうね、ど持ってるかな。100撃破は敵が少ないところとかではね、もうボスと5連戦とかそういうとこではいまいちなやつだから、なんか攻撃力が上がるようなやつを入れるともっと輝きそうだね。ちょっと持ってないか。まあとりあえず重心の体験やばいです。強かった。体験がね、俺あんまり使ったことないから、もうちょっと使ってね、ゴリゴリいけるようになれば最高なんだろうけど、まあちょっとね、いや、練習してみます。槍も含めてね、練習をやってみます。はい、チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価を押していただくととても喜びます。それではご視聴ありがとうございました。